この5000人が丹後半島のあたりで逃げ出した。その直後にできるのがあの有名な三角淵心中教です。だからあれは五の兵士たち、その中にいた鏡職人が、その丹後半島あたりにいた和人の東帝国の人の注文を聞き入れて作った鏡だということは、これでわかるわけです。じゃあ卑弥呼さんが魏からもらった鏡何かって言ったら五冠式鏡です。これはもう鏡の考古学で分かってきました。それでですよ、大事なことは五の国と朝鮮半島の高孫氏と、そして東帝国という近畿を中心とする国、これらが連合しちゃうと、上国はこちらの菊池の側と、それから京都の側と、これに挟み撃ちにあって滅亡の危機に瀕するわけです。だから上は生き延びるがために魏の国、ちょうど大砲軍にいた高孫氏が芝居中奪に滅ぼされたから、そこで238年、急ぎ大砲軍に使いを出して魏の国の公園を売るわけです。魏と同盟するわけです。これしか助かる道ないんです。そしてあの有名な240年に初めて中国側から上の国に使いが来たわけです。これは皆さんもよく知ってる通りでしょ。もう一回戻りましょう。1万2000里最初に測ったのは、測ったのは和人ですよというね。これ分かってきましたでしょ。はい、あとは今度は新しく大砲軍から上国にやってきます。でここにやっぱり魏略という本がありますね。これも三国志の前です。そこに、対馬、対馬国、壱岐国、だから皆さんたちは知ってる、皆さんたち知ってる一大国なんて表記ないんですよ。この魏略という官言の中に残された中には、明らかに対馬国とか壱岐国とか書いてあるんです、ちゃんと。それから私の方の読み方で伊豆国に来るわけですよね。でここで初めて魏略に曰く大砲より上国に至る、まあ、2000よりという同じ距離が書かれるわけです。だから三国志の方が新しい情報なんです。車掌五冠上は古い情報なんです。さあここが皆さんには重要なところですね。あと10分ほどで休憩に入りましょう。はい、五の大伯は騎士ですね。はい、ここに書いてあります。五の、はい、クヌ国、それからククチヒコ、この前肥後の人に怒られました。菊池彦って呼んじゃいかんと、ククチヒコであると。はい、でこの人たちが自ら言う大伯の後、これが春秋時代の五の、あの五を房のの祖先のことなんですよ。そして三国志という書物はね、イデオロギーの書物なんですよ。この魏略には書いてあった大伯の後というところを魏志、三国志はカットするんです。でこっちだけ残すんです。昔夏侯将校の子会計に奉ぜらる、これは越王高専の祖先なんです。魏志はこっちは残します。春秋時代の五の国であっても、今自分たちが戦っている五の国と同じ名前やから、三国志ではわざとこの五の国の記述をカットした。だから三国志は、魏志倭人伝は正しく倭国の全てを書いてないんです。これも出しましたよ。三国志は皆さん怒ってください、火の国の記録カットしました。クヌ国だけです。その祖先のこと消しました。五の大伯の末裔って消しました。三国志ってこんなにひどいんですよ。さああとは大砲軍から使いが来るだけです。随所大国伝にも同じような書き方がされています。やっぱり邪馬台、魏志に言うところの大和の国であるとね、落郎軍を去ることうんぬんとあります。はい、それだけです。はい、大砲軍から邪馬台国、これは昇降本という三国志です。そこの中には大海国じゃなくてやっぱり対馬国って書いてあるんですよ。それだけです。で大砲軍どこか、これが大事ですよね。大砲軍ここです。今のソウルです。
そうです。酪農軍は平壌です。現代史でも全然違うでしょ。かたや北朝鮮の都、かたや大韓民国の都、これだけ距離の違いあります。そうして松露国うんぬんとありますね。あとは一気火星に行きましょう。はい、松露国、松露国、ここですね。ここが一番ポイントです。壱岐国から南に行っちゃいかんかったんですね。上国はなんせ大砲軍の東南の大海の中にありですから、南に来たらここでいい加減東に行かなきゃいけない。私もこの人と同じようにコンパス当てました。 67.5 キロです。 67.5 キロ行ったらもう陸地になっちゃいます。でこれをだから南から東にコンパス引くとちょうど上陸地点ここです。港の港です。あとはこれでどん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 ね下がっていきます。もうあとはもうここに遺跡図なんかも皆さん手元に置いてあります。もう松露国が変わってくるとこういう風になるわけですね。で上国はどこだったか、ここです。伊豆国500里、それから武国100里、それから文国100里、上国はここということで、最近は福岡県田川郡に城の都があったであろうということになってまいりました。はい、これはもう細かいですから省きましょう。でこれがあの山大と書いて大和と読む例の一番最たるものです。これなんと平安時代の書物です。平安時代に日の本の大和の国をと読んであります。だから山大と書いても日本の古典の中では平安時代までやっぱり大和ってちゃんと読んでるんですね。これをね、歴史学者さんたちは誰も引用しないんですよ。これも自慢しちゃう、僕だけ山大と書いて大和って読むんです。これも万葉仮名で大がとと読んである例だということで、皆さんのお手元ありますので後でゆっくりお読みください。そして大和たけるの御事にも話は行っちゃいますが、この熊曽大寺においてやっぱり佐賀県の今の大和町、この辺りにですね川上たけるを退治しに来るんですね。でこの大和たけるの御事もですね、この佐賀県、これはこちらに育ってらっしゃる古川さんが細かく調べてありますが、やっぱり先ほど、お話ししました肥後の国の住人であった、平野正弘さんが細かく現地調査をして大和たけるがどこを攻めたかということを言っておりますね。はい、でこれがその、大和たけるは乙女に化けて熊曽たける川上たけるを殺した場所です。これ佐賀県です、大願寺配置跡。はい、で大和たけるの御事は先ほど一番最初にお見せにした古恩川、この周辺にいた王様です。でこの人が多分ね、豊の国の時代の王様だと思います。非常に弱ってたみたいで一生懸命東西南北に戦って死んでいった哀れな王様です。でその人が最後に国史の歌を読みますね。大和は国のまほらま、たたなずく青かき山こもれる大和し麗し。ここの字見てください。大の字に草冠でしょ。漢和辞典引くと大と大の音しかないんですよ。しかし日本書紀の中で見事にここ大和って読んでるんです。大の字は意外ととって読んだんです、日本古典ではあちこちで。ね、お分かりでしょ。さあそして、神宮清々と倭国育成革命で、今度はですよ、倭国ではなくて東帝国、近畿地方、気比の宮からです。気比の宮から神宮さんが出てきて、そして関門海峡を制圧して福岡県に突入します。これです。で神宮さんはですね、豊の国ケチョンケチョンにやっつけちゃいます。私一番最初神宮皇后記を読む会の主催って書いてございますでしょ。これから読み始めたから私神宮皇后記を読む会と今でなってるんです。でこうやって福岡県全部倒されるんですよ。でね、面白いことにはね、肥前の国でも一部戦うんですね。
ところがですよ、ところがですよ、先ほどの魏志倭人伝の国国を覚えてます？この菊池の国ですね、菊池の国ですね。ここに来るとね、戦ってないんですよ。怖い話、国国がやはり向こうの気比の宮を中心とする領域と連合して、それでもう大和の国は滅びかけようから、一緒に共同作戦でやっつけようぜって神宮さん呼んだらしい、なんて恐ろしい想像をしとるわけです。でそうした時にですね、神宮さんを最終的に豊の国滅ぼして、どこに都を置いたか、これが肥前の戦いの最後です。これは吉山旧記といいまして、久留米の大善寺玉垂郡に伝わるものです。そこで肥前の水上のゆすら鎮林を退治します。でそこのやっつけた一番の人が東大臣と呼ばれます。もうここだけ覚えてください。あとちょっと飛ばしますよ。はい、これ大臣玉垂郡のお宮さんの図です。はい、また東大臣です。そして日本書紀で仁徳天皇57年に新しく都を建てた、これを私は見沼の皇都と呼んでおります。万葉集の4261番にあるんですね。つまり豊の国ではなくて、この筑後の見沼郡がですよ、まだ神宮さんの時代にはギリギリ肥前の国であったとすれば、火の国に新しい王朝、新しい都が作られたという結末なんです。この見沼の皇都、覚えてくださいね、この見沼の皇都とこの得た船山古墳がこれからつながっていくんです。はい、これも肥前で倒されたうちの一人です。さあ、それがでから、これは大善玉垂郡に伝わる鬼夜という祭りですね。これは哀れなことに肥前の水上ゆすら鎮林が退治されたことを記念するお祭りです。そしてそこにですね、これ唐という字が書いてあります。これは先ほどの松の村字形図です。ここに三鎮清江府というのが続き、いわゆる和の五王です。この王朝、これ豊の国じゃないんですよ。だからこれは和の五王というのは火の国の王権なんです。豊の国の天皇さんの家系から別の家系がこの火の国に立つんですよ。得た船山古墳の主はここの王様と関係がある。これ騎士王権と我々呼んでおります。あの豪夫佐です。騎士です。姫という字を書いた騎士です。今度はこっちの騎です。騎士です。この王権が見沼に立つわけですね。さあ、ここでお休みに入りましょう。後半はいよいよ得た船山古墳の主とはどんな人だったか。とりあえずここまで一気に分かりましたか？私の仮説の、へんてこな仮説ですが、火の国に見沼の皇都、新しい王権、新しい天皇家が立った。これでまとめてください。じゃあ一旦休憩入りましょう。それでは後半に入らせていただきます。いよいよ得た船山古墳の主、後半ですね。ちょっとスライド戻しました。騎士王権の成立で、もう一つ重要なことを申し上げておきます。この表は、最初の頃にお出ししました、創始日本伝、つまり我が国の東大寺に伝わっていた王年代記のものですね。でそこにですね、実は神宮天皇、もう日本書紀と全然違います、神宮天皇という書き方がしてあります。同じ日本国の資料ですよ。で福岡県ではですね、神宮天皇を15代に数えますので、それ以後の天皇さんが1代ずつ多くなるというのが各地の神社伝承に福岡県では見られることになりますね。